菅の一日を知り合いに委ねてみた。おはようございます、菅健太。今回の企画は菅健太の一日を全部知り合いに委ねてみたらどうなるか。これから場所や食事など全ての行動を知り合いに電話や LINE で聞きます。その際、答えが何であれ言われた通りに行動しなければなりません。お久しぶりです。ロケやっと。室内の企画が多かったからね。本当にね。じゃあ菅さん、ちょっと人目も、人目がすごいんで。え、半袖よ。はい。で、ですね。ということで、これは T シャツということは誰かにもう委ねての服装ってことなんですよね。朝一加藤亮に電話しました。なるほどですね。じゃあその VTR あるんですね。撮ってますね。撮りました。はい、ご覧ください。おはようございます、菅健太。ということで朝です。とりあえず今から電話をかけたいと思います。もしもし。もしもし。寝てた？うん。何？服何着ていこうか。え、何の服？僕？まあ僕っていうか、今日何着てく？じゃあ、僕何着てこう。僕じゃない。うん、今日普通にいつもみたいな感じ。あ、なるほどね。じゃあ俺何着たらいいと思う？なんだろう、姿着てけば。わかった。じゃあね。はーい。 T シャツはまだ寒いやろ。なるほどですね。じゃあ今日は菅 T を着て、はい、ロケという形で。じゃあちょっと場所変えて、はい、じゃあちょっと連絡してみます。行くぞ。はい、菅さん、結構移動してきましたね。いや、全然しない。え、わかるやん。前移動ですね。100歩ぐらい。結構移動しましたよね。ちょうどこう顔にね、これが。もういいんじゃないですか。はい、という形で、じゃあ菅さん早速、はい、これからの行き先を、まあ、とりあえずだからどこに行くのか決まってないから。そうですね。ちなみに菅さんはどこに行きたいですか？まあだからやっぱそれで言ったら東京タワーとかさ、スカイツリーとか。ちょっと遠いの嫌だね。じゃあ電話しましょう。でもそう、昨日ね、誰に電話しようかなって考えてたんだよ。ちょっとマジで配給ばっかり。配給卒業してるんで。近藤勝利君。あ、出た電話も。もしもし。もしもし。おはよう。寝てた？ちょっと寝てた。ちょっと、ちょっととかあるの？どこ行きたい？ね？どこ行きたい？あ、今は、トイレ行ってますね。トイレ。はい、失礼しました。はい。さあ、菅さん。斜め上すぎ。近藤勝利君と電話をいたしまして、結果は。トイレでした。さあ、まさかのトイレですから、一発目からオチにならないように。誰電話しよう。やっぱり菅チャンネルにも出てくれた小坂亮太郎君に電話します。田中圭太にかけ。香港だっけ？圭太君、圭太君、香港だっけ？香港さん。香港さんの連絡先知らないけど。いや、あの人ちょっと忙しいらしいのよな、向こうで。じゃあ次、河原一馬くん電話します。起きて、この人こそ起き。お、はい、もしもし。おはよう。おはよう。寝てた？うん。あの、ちょっとさ、質問したいことがあって。今どこ行きたい？今？うん。 YouTube 企画か。お、すごいですね。察しがいい。素晴らしい。いやいや、おお、おすごいですね。カズマくん、カズマくん、カズマくん、気をつけよう、気をつけよう。今から寿司を食べに行きたい。寿司を食べに行きたい。どこ、どことかある？都内の方が嬉しいでしょ。もう企画知ってる人の会話よ。どうせ行くなら、うん、豊洲。ふうふう、おお、わかりました。ありがとうね。はい、またね。本当に察しがいい。仕込みだね。さすがカズマくん。それでは、河原カズマくんに電話したところ、豊洲で寿司を食べたいと思います。
はい、ということで豊洲市場に着きました。はい、河原和真くんから豊洲でお寿司を食べるというのをですね言われまして、はるばるやってまいりました。はい、ということで食べますか。ちょっと待った何を食べるかは。いや、ここもそうですよ。ここもか。聞いてない。知り合いに聞いていただかないと。こいつ大丈夫かな。お願いします、坂本光太くんに。出ない。次行きましょう。もう一回涼太郎にして、あ、早乙女太一くんからちょうど連絡が来ました。ねえ、これ折り返しとかないのよね、意外と。お、坂本光太から折り返し来ました。もしもし、あ、ごめん、今大丈夫？大丈夫よ寿司、何食べたい？寿司、今？何食べたい？いくら。おいくら、いくらだけね、オッケー、はい、ありがとう。この場合は寿司食いたいで、いくら丼までつけば。なるほどね、これか。菅さん、みんな振り返った。はい、日焼けしましたね、あなた。嘘、顔焼けてますよ。嘘だ、赤くなってるよ。監督も赤いよ、鼻とかやめちゃう、あなたドラマ中なんだからさ。すいません。はい、菅さん、じゃあ買ってまいりましたんで。買ってきました。うわ、五感すごい重いもん。おいしい。本物だわ。おい、うわ、もう下げられたわ。まあ、もう電話ですか。じゃあ場所だけね、今回は。もしかしたらまた飯のあれが来るかもしれない。そうだよ、そう。ちょっと圭太君に電話してみよう。もしもし、今大丈夫？大丈夫、久しぶり。久しぶり。今どこにいるの？今ね、恵比寿。おい日本にいるの？日本いるよ。いるの？あ、そうなんだ。今、どこ行きたい？今、割とその、まあ、近場かな？金沢金沢？もうちょい、もうちょい金沢はやったらやばいやばい。埼玉ざっくりと。埼玉のどこらへん？埼玉、まあ俺春日部だから。じゃあ春日部。おーいじゃあね、またね。はい、はい、やばいよ、菅さん。やだよ、行きたくない。おはようございます。ということで、ここ春日部ドドということで、次は何をするか。春日部でお腹が空いてる。まだいくらですから僕。じゃあ電話しましょう。僕、はい、やっぱご飯食べたいんですよ。俺の中でもご飯って言ったらもうこの人、雨宮正明。久しぶりに何かこの電話の音聞いたもしもし、今大丈夫？うん、ちょっと聞きたいことがあって。今何したい？寝たいじゃあね、じゃあ寝に行く場所探しに行きますか。寝るのってどういうことだ？満喫かホテルじゃないですか。満喫かホテル、マジか、ガチだ。はい、ということで、漫画喫茶に来ました。これから雨宮正明君の指示で寝たいと思います。おやすみなさい。ということで寝てきました。そしてなんと会いましたマジで偶然。もうだって俺帰省してきましたからね。せっかくだからさ、うん、本当あれなのよ。もう次は行く場所をね、はい、言ってもらうんだけど、はい、春日部でもう一個ぐらい、はい、一緒にね、なんか、はい、ちょっとでもマジで何が来るか分からんから。うん、どなた？せっかくだから涼太郎にしてみましょう。稽古してるみたいに言ってたんだよな。あ、もしもし、あれ、もしもし、もしもし、涼太郎、
はい、今大丈夫？ちょっと 4分ぐらい大丈夫ですか？刻むな別に。今何したい？今何したいですか？うん、なんだろう、寝たいふざけんなよマジで。マジでふざけんな。ありがとう。じゃあまたね、ケイタ君。バイバイ。あ、え、ケイタ君。じゃねー。はい。そこに関して疑問持ってないの。ケイタ君。ケイタ君。ケイタ君。はい。こんな寝たいみんな。そんなに。そんなに寝不足。じゃあ小坂亮太郎くんからの指令で寝たいと思います。はい、ということで公園に来ました。まあちょっとあの趣を変えてね、うん、2連続寝るなんで。じゃあ寝かせていただきます。なんかこういうドラマありそう。2人でいや空が綺麗なんだよ今日。ドラマじゃん、ドラマしてる人。空が青いな。青いね。おはようございます、菅健太。これあの挨拶考えてもらったのよみんなに。あ、私の。そう。え、亮太郎めちゃくちゃ下手だったのこれ。あ、見た見た一個じゃない、なんか何でも。いらっしゃいます、田中圭太。ひどっ。もうかぶせる気がない、そもそも。いらっしゃいませ。田なんて最後につくのなんて思いつかない。ありがとうございました、田中圭太。ああ、いいね、使うわ。使うな、こんなということで、ここまでですか、圭太くん。そうですね。じゃあ本当に、はい、急な企画すぎて、ね、急な、うん、コラボすぎたので、はい、ゆっくり今度。そうね、今度じゃあまた3人いるので、うん、以上、田中圭太さんでした。ありがとうございました。ここで使えよ。そうだよね、ありがとうございました。じゃあ田中圭太でしょ。やばいって。さあということで進めていきましょう。そろそろちょっとね帰らないと。この人なら東京に返してくれるでしょう、僕のことを。まあ相棒やってたわけですから、影山達也に連絡します。もしもし。はいはい。お疲れ。お疲れ様です。ちょっと質問したいことがありまして。あ、はい。今どこ行きたい？どこに行きたい？うん、あー、そうね、高知県。やばいって。あれや、カツオ好きすぎるでしょ。あ、そう、カツオと日本酒行きたいね。稽古の時からずっと食ってたやん、カツオ。近場が嬉しいかな。近場？もうちょっと、まあまあまあ、もうちょっと。そうね、秋葉原かな。おお、了解しました。ありがとう、ありがとう、本当にありがとう。あ、ごめんね。はい、ありがとうね。はい、よっしゃ、日本で買えるじゃないですか。やったね。いや、さすがですね。ということで、影山達也くんの指令により秋葉原に来ました。いよ、東京に戻ってきたよ。ラストですかね、時間的に。やっぱ秋葉原だからさ、なんか秋葉原でしかできないことがいいよね。最後は早乙女太一くんに。やばそう。俺の予想、最初はスノボって言うと思います。スノボは無理なんで、カラオケかな次は。じゃあ電話しましょう。もしもし。もしもし。はいはい、お疲れ様です。今大丈夫？うん、ちょっと聞きたいことがあって。今何したい？え、今何したい？今、うん、帰りたい。帰ってきたら、じゃあまた。はい、ありがとう。はい、ということで早乙女太一くんからの指令、今日最後の指令は帰るでした。ということで今日のスガチャンネルはここまで。面白かったなと思いましたらいいね、高評価よろしくお願いします。マジで何もしてねえんだ。伝説を作ろうぜ。